やっていきたいと思います。ってことで目覚めよギガベル、またね、この猫社員が20個必要やけん、見て、あんな上の方にも島あるんやけど。あれどこから行くんやろ。なくね。道なくね。わからん、どっから行くんかわからんけど、まあ、そのうち行けるだろう。これ毎日また違う子よね。ってことは、近くに、またあれか?あそこの上おるよね、なんか。ほらほらほら、おったおった、あそこに。まさかの水の中やった。ほら、あんなとこ。あれはどうやって?あれは、普通に登っていける?殺せよと逆襲猫プンプンはやっつけたやつよね。いけんくね?上から降りるとかそういう感じか?いや、まあ、上から降りないとしても、伸びた伸びたよ。あれ?これ以上いけんくね。これ以上いけんくね。伸びた意味は特にないのか?猫マリオで行けば行けるんかな?とりあえず、じゃあ猫になります。行けそう。待って待って待って。つるつる滑るな。思ったより滑るな。でも行ける。落ちた落ちた落ちた。よいしょ。やあ。じゃあ行きますか。行くぜ行くぜ。でもこの子を持ったまんまさ、めっちゃ沈んだけど大丈夫?おらん!おらんねえけど!うわー、元に戻っている。ですよね。だって、一回軽く水中に沈んだもの。待って、じゃあどう行けばいいんだ?にゃーん。水に落ちてはいけない。ということ。何?どうやって行けばいいの?じゃあ。君に乗れるのかしら?これ猫持ったまま乗れる?乗れるんなら乗りたいんだけど。いない。いないいないいない。全然いなくなったわ。なんだ?なんだ?どう行けばいいんだ?だって陸がないんですけど、これは、ないよね。ないよね、別に特になんか使えるようなものとか。なんか別の方向。ないっすよ。全くないっすよ。あれで飛んで、でも結局、無理か?なんだよ、どう行けばいいんだよ。いなくなった。マジで無理やん。なんだ?ちょっと、はい。お願いします。ブーメラン。ブーメランはいいんやけど。ここにもおる。マジか。ってことは、猫マリオじゃないけど。じゃああっちはあっちで別でおるってこと?なるほどね。めっちゃ近くにおった。はい、どうぞ。よかったね。一匹じゃないんや。そういうことか。それは難しいって。それはちょっと無理ですね。無理ですね、それは。あれもしかして、なんか、伸びるんじゃない?多分。ちゃんとついてきてくれるんよね。
お、猫耳生えてる。はい、チェーン猫になりまして、タタタタペイ。そしてはい、どこに吹っ飛ばされる。え、全然なんか違うステージに行った全くもって違うステージに行ったわ。なんだなんだなんだ。あ、でもこれクリアしたらさ、猫社員ゲットできるとかそういうことじゃない？違う？もしかして全部やっつけんといかんかったとかそういう。あー、多分そんな感じだ待って、これ向こう側いけるかな。あ、無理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 。あ、でもやり直しできそうやね。よかった、ポリってなるかと思ったそれは情け。よっしゃ、じゃあ行くわ。多分これで、え、もしかしてコインも全部拾わんといかんとかあるかな。けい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 。あー落ちた。めちゃくちゃ普通に落ちた。え、てかさ、クッパジュニア戦ってくれよる？ちょっとあまり見てないけど、そっち。よし。ほっほー。よいしょ。コインは拾ってくれよるね。ここここここ。危な。今落ちよったよね、普通に。今めちゃくちゃ普通に落ちよったよね。あ、怖い。待って、落ちた。あとちょっと。無敵中じゃないと無理やったってことかな。あそこを渡るのは。え、やったー、出てきたー。ふぅ。はい。本当ならね、スムーズにいかんといかんかったんやろけど、東の雲の上で全て倒した。ふぅ。オッケー。お、なんか、全部は拾えんかった。ふぅ。さ、これで、あとは？お、びっくりした。なんかと思った。私めちゃくちゃ敵の存在無視して、ゆったりと眺め回しよったわ。さあ、行くか。なんか近くにさ、トンネルみたいなんなかったっけ？あ、あれあれ。ん？あれはもうくぐった後やったっけ？なんかくぐったような気もするな。くぐったような気がしなくもないな。透明島、近くて遠い猫社員。え、近くて遠い？絶対ややこしいやつやん。やだな。え？あ、こういう。なるほど。あ、でもこれ結局あれやんね。レーザーで壊してもらわんといかんやつってことやんね。あの、巨大クッパに。びっくりした、なんかと思った。あとは次の機会を伺うしかないと。え、なんか普通にそこにあるけど、近くて遠い、壁があるとか。壁がある。え、この壁は何あ、上に登っていったらいける感じ。あ、ぽくねぽくね。いや待て、いや待て待て待て、なんだ、何、怖い。あ、そろそろ、待ってくれ。あ、待って、そこ、あ、これかけら。クソ、そういうことか。キャーキャー、怖いよー。ちょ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 、待ってくれ。怖い。え、やばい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 。じゃ、とりあえず普通にでかくなるだけでもいいので。あ、こっちからも出た。いらんかったね。あ、そこに。待って、思ったより遠かった。いやー、めっちゃ落ちたよ。超落ちたよ。あ、でもこれで、ちょっとさっきのあの、
え、違う、これじゃない。どこあれ待って、あの鳥が浮かんどったとこどこ。あ、これか。お、はい、ここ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 めがけて、あの撃ってくれますかね。こっちこっち。なんか帰っていきそうな雰囲気漂ってない？うわ、帰ってった。めっちゃ平和。違うんすよ、ちょっと。くそ、ひえ。まあでもでもでも、平和になったことやし、進んでいきますか。お、キャー、ここやな。よし、ちょっとずつちょっとずつ登っていこう。あんまりね、これ、え、これもしかして全体的に屋根があったりしそうな気がする。もしないなら、どこかしらから登れるかなと。ああ、無理っぽいな。なんだ、どこから登ればいいんすか？あ、こっちに、道が。ん？あ、そっち？そしてここに、これさっきのとこじゃない？違う？ですよね、さっきのとこよね。え、ちょっとあのクッパジュニアさ、多少道を示すとかなんとかしてくれないでしょうか。んだ、どこだ？ん？なんかそこ、あ！びっくりした。おー、びっくり。あれ？これ上までは登っていけん？登っていけなさそうだな。なぜだ？方向を変えれば。あー！落ちた。く。ちょいと待てよ。お、ここに行ける道が。ん？こっちか？あれ、壁。ちょっと待って、クッパジュニア。クッパジュニア、ヘイ。ちょっとやっつけてしまっとこう。危険だ危険だ。うん、これは、というか私はかけらがどこにあるのかをあまり把握できてない。なんかあいつの頭の上にもあるんやけど。え、あんなところにもあるんですが。てか、かけら何個？あ、これ落ちるね。へえ。待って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 。これ、あ、ここから飛び込んだら、あそこに行けるってことじゃない？あれはかけらじゃないよね。ほら、ここ。ほら、中入ってきたんじゃないか、これ。イエーイ、やったね。近くて遠いニコ社員。よし。あ、これで灯台が解放される。とりあえず見える位置にかけらが4つほどあったな。よっ。キラ集めのやつね、私めちゃくちゃ嫌いなんよね。めちゃくちゃ嫌いなんよね。いや、すごく時間がかかる上に集めきれなかったりとかするので。なんかさ、どこだ、頭の上に乗っとるやつあったよね。あれは一体どこだ、いなくね。ここで灯台からいつものお知らせです。スナップショットモードをご存知ですか？下ボタンを押すとプレイ画面の撮影を楽しむことができます。景色の良いところで試してみてください。うん、了解です。なんか結構向こうの方に固まってあるな。あれは何？ん？あれは猫社員か？光り輝き夜の。なんか猫社員の下にもなんかない？
あれはあの島に行けばいいのかな。ちっちゃく言いとるこの島で、このさ下にもあれないぞなんかかけらみたいなんなかったね。あっち行ってよ、あっち。あれちょいと待てよ、これは。てかさ、今よね、今乗った島沈んだよね。えあれなんかまた違うのが来た。あ、いっぱい流れてきようよね。ってことは次はこれだ。なんか今かけら消えんかった、気のせいか。いや、ちょい待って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 、あれか猫社員。ちょっと待って、もうちょっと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 、たたたたた、あーえっちょ待ってくれ、ちょもう一回もう一回ちょっとこの島で、はい、あ乗せて、う落ち着け私。え、待って。え、登れない。え、待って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 、登れないんですけど。なぜ？え、落ち着けばいける？止まって。よし。あ、これでいける。やっといけるよ。これ立ったままでいけるんかな？ジャンプした方がいい？え、通り過ぎ。通り過ぎよった。流氷の猫社員、ゲット。ふぅ。これで、あと2個か？あと、待って、解放されてない、どうだ、あっちか。あ、ありがとう。迎えに来てくれた？よいしょ。この黒いのは島なのか？わからん。ここ透明のとこか。そこではなく、こっち方面にいっぱいあるんよね、解放されてないのが。痛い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 。ここは遺跡のギガベル、三毛猫がおるところやね。ここ、ちょ待って、あっち側に行こう。え、ここに届くんかな。あ、いや全く届かねえ全く届かねえ。ま、とりあえず。あ、どうもどうも。よいしょ。ちょ、待って。島のこっち、何あれ。なんかまたよくわからん仕掛けが。またしてもよくわからん仕掛けが。えい。これは？何？なんかリングみたいな中に入ったんですけど、これみんなやっつける感じ。ちょ待って待って待って、え、違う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 、猫になる。痛い痛い痛い。あのクッパジュニアよ、戦っておくれ戦ってるのかわからねえ。よし、ふぅ、はい、これで激闘入り江のボックスバトル、ふぅ。そしてなんかめっちゃ猫耳クリボーたちが浮き輪に乗ってくつろぎよんやけど。お、これは何、どこに行くんやろ。あ、上に打ち上げられる。ふぅ、ロングスライダー、輝き灯台の猫社員。ロングスライダー。これ？あ、違うね。あ、違う。これで滑るんや。え、てか待って。ちょ、待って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 。あの、待ってって待ってって。待てよ、おい。とりあえずさ、君の、あ、取ってくれたん、ありがとう。そう、一番上にね、かけらがあったんすよ。
これさ、あ、届かねえ。全然届いてなかったくない今の。せっかくのかけら、これ上に行かんといかんかったとかじゃない？なんか全然スピード感ないんやけど、潰される。あ、ここにもあるやん。輝け東大の猫社員。とりあえずこれで20個集まったんじゃない？よし、ここも解放できたし。猫社員を20個集めました。ギガベルから声が聞こえる。怪物が現れしとき我も目覚める。増えて、なんか戻っていきよる、戻っていきよる。そしてここで東大からもうちょっとお知らせです。ストックした変身アイテムは上ボタンまたは X を押すと選んで使えます。ちなみに上または X を長押しするとすぐにアイテムを使うこともできますよ。ぜひ活用してみてください。あれ何？なんか水中でうねうねしおるやつ。あ、あれは普通にあれか、反射しとるだけか、上のが。あ、てかあれ、あれクッパじゃね？あれクッパじゃね？あれもうすぐ現れるよね、きっと。ちょ、もうすぐ現れるんだとしたら、ちょっとこれ壊していただきたいんだけど。これを壊していただきたいんだけど、あの、まだですかね。あ、そろそろやってきそう。ほら、気候が荒れてきた。この辺もじゃない？あそこも焼き払ってもらいたい。てか自分が巨大化しただけじゃ壊せんもんなんかな。やっぱあのビームじゃないとダメなんすかね。うわー、来そう。ほら、ギガベル。復活してくれ。よし。来た。あ、あそこの三毛猫の親子が凶暴化している。あれって攻撃仕掛けてきよったっけ。はい、巨大化。はい、巨大化。はい、スーパーサイヤ人。ん？もうなんかもうすでに体力半分ぐらいないんやけど、どうしたん？何があったん？てか壊して欲しかったとこどこ？なんかさ、自分が巨大化してしまったら、え、その場所なくね？え、マジその場所なくね？でさ、クッパどこ行った？あ、おった。ひぃ、危険。あれか？自分が巨大化してしまったらもう、ああ、吹っ飛ばされた。わからんってことかな。くっ、待てよ。これは焼き払われそうな予感。そして後ろから攻撃。あ、吹っ飛ばされ。くっ、だってさ、もうさ、さっきの自分が追った島がどこかわからんもんね。ああ、踏み潰されましたけど。よいしょ。くっ、ね、ベルはベル。あの、ベルが欲しいんですけど。ああ、え、ベルどこ？ベル。あそこや、あそこ。へえ、危険。超絶危険。そしてベル遠い。何？やられたよ。そっか、これや。これや。私が攻撃の仕方を忘れとったんやな。へえ、ベル。ちょっと猫の状態で引っかくっていうことしか脳になかった。じゃあ私はただ単に大してダメージも与えずクッパの上で飛び跳ねおっただけっていう。危険。はい、来た。どうや、そろそろいけるんじゃね。いやー、お、ほら、多分ね、あと一発でいけると思うよ。まあ、引っ掛けで一発でいけるかどうかは分からんけど。ひー。はっ。お、やったね。顔面パンチや、顔面パンチ。
断面に入ったね。よし、どう、また逃げるこれ。海の中に沈んでった。くっ、逃げたな。そして、あ、猫型のダブルレインボーやん。また新しい島が出てくる。なにこれ、船じゃない？なんか船出てきたんやけど。やば。うわ、めっちゃ足跡。くっそー、今度こそ元に戻ると思ったのに。お父さんってすごく頑丈だよな。こうしていられない。向こうの滝の上へ猫社員を探しに行くぞ。と、クッパジュニアは伝えたいようだ。うわー、めちゃくちゃ範囲が広がったな。ね。すごい広いね。でもこれ以上広がらなさそうじゃない？ラストかな？はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメント、ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。ってことで、次回のギガベルは40個必要みたいやけん。あと20個。なんか一気にめちゃくちゃ増えてね。必要なギガベル。終わりが近いんかな。頑張ろう。